どうも皆さんこんばんは、夏目さんちのげんです。お客様用の紙皿を事前に何かに浸しておく係、さやです。さやさんのこの挨拶がだんだんこう人に対するちょっとした迷惑集みたいな。いいんです。不快でもあなたの心に爪痕を残せれば。なんだそう承認欲求が歪んでる。ということで今回ですね、こちらでございます。なんて書いてあるでしょうか。アンパンマンにいそうなキャラ、焼きたてもち姫です。わかるわ。焼こう、過去もすべて。そんなことは言わないだろ、アンパンマンのキャラ。大ヴィランじゃねえ。ちょっといそうでしょ。顔もいそう。顔はいそう。こんなことは言わないで。今回ですね、こちらでございます。生産終了。さやさんも1992年で生産が終了してるわけなんですけど、まあそれはね、他にもあるんですか、生産が終了。大体の人間は全員その1回目で生産終了するわけですよ、同じものは。ということで今回やっていく企画はこちら、バスバス生産終了した画材だけでお絵かきチャレンジ。イエーイ。悲しくない？まあ何事もね終わりが来るわけです。あ、すごい。はい。栄枯盛衰。そう、押しは押せる時に押せ。画材は変える時に変え。そういうことです。うわー、そういうこと。いやもう本当に昨今は、良くも悪くもデジタルイラストがもう主流じゃないですか、今。iPad だったりね、パソコンだったり、タブレット系だったりとかさ、スマホでも描く人はいると思うけど、そうだね。とにかくアナログでイラストを描くよりデジタル比率が上がってきてて、アナログ画材っていうものがですね、少しずつ減ってるんですよ。皆さんが気づかないうちに。本格的な人がやるものみたいになっちゃって、ちょっとハードルが上がってる可能性がある。そう。なんか子供の時のハードルはアナログの方が低いんですよ、多分。そうだね。物を揃えなくていいから。てか安いじゃん、その辺で売ってたりとかさ、それこそ100均でも売ってたりするし。売ってる。でデジタル画材ってある程度のこう年齢になると、中学生高校生ぐらいからになると今度デジタルになっていって、でアナログを今度買わなくなっていってみたいな、多分ね最近そういう流れが多くはなってると思うんですよ。ある程度。そんな気がするね。でそんな中で、生産終了している画材があるわけです。人知れずこの世界からそうなんです、消えてしまった画材、消えていたり手に入りにくくなっていたりとか。そうだね。ということで今回ですね、そんな画材を3つ用意しました。結構大変でした。じゃあ今回ね、そのね3つあるんですけど、3つ正確に4つか、はい、4つあります。コネもありますなんとですね、今回まずこちら、でん、これコピックマルチライナー SP のカラーセット。カラーセット、これコピックマルチライナーあるやんって思うじゃないですか。SP っていうこのインクが詰め替えられるタイプの、しかもこのカラーいっぱいバーってあるやつ、これも今ね黒しかないんですよ。このカラーは今一応マルチライナーでもあるんだけど、このバリエーションカラバリは実は今ないっていう。特にターコイズだって普通の方のコピックマルチライナーでも限定色で、そう期間限定でコピックさんとの打ち合わせの時に、あれゲット損ねちゃったんですよねとかって言ったら送ってくれた。そう、それはこれ。いや、これめっちゃ使い勝手いいよ。ここ全体的に綺麗なね可愛い色が、しかも詰め替え可能でできてた時代もあったと。でももうこれは今ないってこと。そうなんです。あとですね、ご好意でお貸しいただいた、はいででこれです。わー、はい、ここのこれはコピックワイド。コピックワイド、皆さんこれね太いのよ。これ僕が大好きなんですよ。コピックワイドめっちゃ前から好きなんだけど、こういうね、こういう感じの超極太のブロードタイプのニブがついてるコピックで、しかもプラスバリオスインクね。これ懐かしいんじゃないですか。詰め替えやつ。そう、普通のコピックはこのぐらいのね、これコピックスケッチですね。これが今詰め替え用のコピックって、このコピックインクっていうこれなんか細くてなんかチュッて出せるタイプになってるんですけど、我々が学生時代というか、大学ぐらいの時もあったかな、これバリオスインクっていうので補充したりしてたんですよ。でプラスこのワイドタイプっていうのが今ないと。ない、正確にはあるんです。現在販売してるのはこのワイドの空っぽの本体だけなんです。だから自分で空っぽを買ってこれをぶち込むとできるんですけど、こういう風にでセットではこう売ってないんですよね、もう今。そういうことね。そうなんです。超ワイドじゃない？ほら、これが今皆さんノーマルワイドというか、ノーマルワイドすごっ。そうなんです。だからこのバカ太いこのコピック、すごいお相撲さんみたい。本当にこのねワイドのね形状がやっぱ可愛いよね。ワクワクするようなこの形状なんで、これはもう今回お貸し出しで。そうなんです。特別にお貸し出しでこちらは我が家にいらっしゃった。ありがとうございます。でこちら2つ目、はい、ドン。なんかすごい重厚、なんかね年季の入ったこの入れ物なんですけど、これは手に入れました。こちらよっ
わあすごー、ユニさん、ユニさん記憶に新しいポスカ耐久をした頭がポスカとかもね、作ってるユニ、お世話になっております。革張りの箱だよ。そうなの、これね結構可愛いんですけど、ケース自体もでもなんかこのいいね、この年季入った感じが。でこちらがねユニのカラードペンシルペリシアっていうね24色セット。おお、特殊ワックスと高級微粒子顔料を使った滑らかな書き心地の色鉛筆っていうものなんですけど、うわーすごい、これすごい何このリッチ感、めっちゃ可愛い。高級寄りの色鉛筆ではあったんですけど、ただこちらもね2017年にもうこちら生産終了してるっていう。ただこれに関してはもう似た製品というか同じ芯、材料太さを使ったトイロノっていう商品が一応今ね別商品としては出てるらしい。ああそうなんだ。ただこういう形でのペリシアっていうこのセットは、もういないと。今はもうないと。なんかちょっとパステル調なんだね。そうだね、可愛い色が多いんですよ。あら素敵。皮がポロポロ。やばい、年季部分が年季が剥がれてくる。であともう一つがですね、これ手に入れたとかじゃないんですけど、なんか持ってたら取り扱い終了になってたっていうもうそもそもいたやつら。こちらです。でんドン、ドクターマーチンのカラーインク。これドクターマーチンのカラーインクセットなんですけど、これ実はさやが水彩画に目覚める前にずっと使ってたカラーインクセットなんですよ。いやそうなの。そもそも一番最初夏目さんちがお絵かきチャンネルを始めてすぐぐらいの時にドクターマーチンの別のインクを使ってたんだけど、そっちが生産終了になっちゃって、で泣く泣くこっちに変えたっていう、そもそもねいきさつがあるんですけど、気づいたらこれも終わってたっていうこれに関しては正確には国内取り扱い終了なんですよ。あ、そうか。だからギリギリ輸入すれば別にあるんですけど、ただなんかその辺に前は売ってたんだよ結構。あ、そうそう、画材屋さんとかもね、10年前ぐらいは結構気軽に手に入るもんだったんだけど、なんか今はなんかこうそれぞれのお店にある分だけならあるよみたいなね。っていうのもね最近はなんかなかなかちゃんと輸入してるとこじゃないとなかったりとかする、このドクターマーチンのこれめっちゃいいカラーインクなんだよね。いやそう、でもねもう古いからね、結構古いし最近使ってないでしょ。そう固まっちゃってるからね、かわいそうなことになってる。だから昔のサムネは全部これで書いてたんだよ。そうなんですよ。ということでちょっと今回手に入った生産終了ないし取り扱い終了画材はこちらなんですけど、ちょっとこれでねなんか書いていきますか。今日は希少になった画材たちを味わう動画ですやがて夏目さんち本体も希少になっていくんでしょうね。人間ですからね今日はもうだからひたすら生産終了した画材を味わう日なので自由にお絵描きしてください、好きなもんを。その自由っていうのはさ、義務が発生してしまうんじゃないですか。何の義務だよ、言ってみろよ。絵を完成させなきゃいけない義務。そりゃそうでしょ毎回そうだね、さすがに私がさドクターマーチンのカラーインクを使い始めたその理由っていうのがさ、まず歪んでて。歪んでる？歪んでるの。歪んでんだ。そう、透明水彩はやってる子はいたんだけどさ、カラーインクはやってる子いなかったの。やっぱ憧れではあるよな。いやそうそうそう、栗山先生とかが使ってるっていうのも知ってるし、あとちょっとマイナーな、あの感じで、私は透明水彩はみんなやってるからカラーインクやろうっていう歪んだ気持ちでさ、透明水彩ではなくドクターマーチンから始めたわけなんですけど、でもなんかそんなカラーインクがさ国内のね取り扱いが終わっちゃったってことは、やってる人がでもやっぱり少ないんだろうなっていう、画材たちも価格がすごい上がっちゃったから、なんか歴史を感じるよね。高いよな。時の流れを感じます。なんかさ、ゲンさんがさ昨日さ、ツイッターに載せた画像、パラちゃんがさ、あれめっちゃ可愛いでしょ。そうめっちゃ可愛いじゃんあれ、そうもっとねストーリーがあるんだよ。聞いてほしい。あの日ね夜ずっと3人でかくれんぼしてたの。そう最近ねパラちゃんのねブームがかくれんぼで、数がね10まで数えられるようになったから、じゃあ10秒数えてって言って、今からじゃあパラちゃん隠れてとかさ、そういうのができるようになったんですよ。そうなんだよ。でね、じゃあ次パパが隠れるねって言って10数えて、じゃあパパ探しに行くよっつってパパ探しに行くじゃん、子供部屋に入ったらゲンさんが毛布を手に持って忍者の隠れ身の術みたいにやってるんだけど、壁の横でね、そう壁の色が黄色に対して持ってる毛布が青だから全然隠れてないんだけど、でも入った瞬間に雑すぎて笑っちゃったよ私パラちゃんパパどこだろうねみたいな感じになっちゃったんだけど、パラちゃんなんか普通にキョロキョロして、異変ないですねってそのまま出てきて嘘だろってなって、いやいいんだよ、だからあれが俺とパラのかくれんぼだあれでいいんだよ。どっちもざるすぎて面白かった本当はね漫画にしようかなと思ってたんだけど、どうしても言いたくなっちゃったね、面白すぎて。
よし、ということで、じゃあまずは私コピ早い。ックマルチライナーでペン入れをしていこうかなと。せっかくいっぱいあるから色使わせていただきましょう。お、いいですね。そういうチャレンジ、僕は好きですよ。マルチライナーの安心感いいな。マルチライナー本当になんか均一で綺麗な線が描けて可愛いよね。なんかこう、お前ずっとそばにいてくれたよなって感じがすごい。個人的に僕マルチライナー SP の方が持ち心地が好きなんですよ。なんかちょっとね、さらっとしてるよね。そう、さらっとしてる金属の感じで、今出てる現行のマルチライナーより個人的には好きです。まあ SP の黒はあるんですけど、今回なんか知らんけど黒でペン入れしてないから、なんか色があるからといって。いや、そう、こんなに色があったらさ、やらないわけには、ね、こんなこと言ったらなんなんだけどさ、はい、ワインレッドくれよ。それ無理だわ。マジで無理だわ。3回ぐらい言われた。見たらわかるでしょ、もう俺ワインレッドで一体全体をペン入れしなきゃいけないっていう書き方しちゃってるからさ、わかるでしょ、見て。そんなーってなってるよ、だから今。これ何色なんだろう。これなんか今灰色っぽいやつやってんだけど、はい、クールグレイだって。確かに青っぽい。かわいいね。クールグレイめっちゃかわいい。かわいい。俺がレッド、お前がグレー、それでいいじゃないか。そういう分類なんだみたいな感じがあるよね、グレーとレッドってそこ並ぶんだみたいな。あんまり並ぶ方はない、なかなかないよね。でもなんかちょっと僕久々な感じの絵描いてるかも。本当？って言われてみんなも別に本当って思ってるかもしれないけど、横にいる人もね、本当ってなってる。マジ？これさ、分かんないもんだよな、自分の感覚と人の感覚って。だってどうするゲンさん、私この感じの絵すごい久々なんだけどって言って。マジ？いや、そんなことは嘘つけってなるよね。でも本当にそれはさ、そうなの？いや、いつも通りだけど。じゃあ違うじゃん、俺は違うんだ。しゃぶしゃぶ行きたいな。言ったよ。ポスカ使い切り配信の後にどうしてもしゃぶしゃぶが食べたいってずーっと配信中言ってたんだけど、本当に行ってやったぜ。有言実行。そういえばさ、買ってよかったものランキング更新したんだけど。また？この間はニトリの N クールの極冷がマジで良い。いや、そう、それは使ってないさやさんにとってもいいっていう謎の効果を発揮してるわけなんだけど。あと最近なんかまたオートポール、昔ちょっと前の買ってよかったものランキング第1位だったオートポールを最近5本ぐらい追加で購入したんですけど。よかったね。そう、それもまあまあいいんだけど、そこの情報量多かったよね。5本ぐらい追加なんだけど、なぜポールをって多分見てる人は多分思ったと思うんだけど、だけど、問題はそこじゃない。ついに買ってしまいました AI ボイスレコーダー。それか、クラウド AI っていうね、ボイスレコーダーがあるんですよ。僕たちが今この喋ってる会話も実は今収録してて、なんでかっていうと、とにかく僕たちって車の中で会議することが多くて、会議しようとしてるというよりかは自然にその話になってるみたいな感じだよね。忘れちゃうからもったいなくて、いつも忘れないこともあるんだけど、8割ぐらい忘れていくっていう、そういう何気ない会話をずっと積み重ねてきたってことだよね。で、そう何気なくしたくないって話をしてる録音止めた後の3分後ぐらいにはもう全て要約されて議事録になってて、ゲイさんが買ってよかったものランキング最近の堂々の1位。でもなんか N クールと違ってみんな食べて使っていいのか分かんない。いや、そんなことないと思うよ。社会人みんな欲しいと思うよ。じゃあこのワイドタイプでいきますか。おー、始まった。まあ知ってるんですけどほら、これ大好きなの、この感じが。出た。僕ね、これ大好きなんですよ、この感じ。こんなセットがあったんだなって感じだよね。このセットがあったの知らなかったもん、そもそも。そうね、ワイドの存在って私多分夏目さんち知ってから。夏目さんち知ってから外部の方夏目さんちでご存知になったこの。夏目さんち見て初めて知った。そうなんだ。夏目さんちが使ってたからね。そう、こんなのあるんだと思って。俺今すごい重大なことに気づいたわ。何？カラーインクのことをアクリル絵の具かなんかと勘違いしてる。上に乗ると思ってらっしゃる？乗らねえわ。乗らないですね、彼らは。カラーインクちゃんはね、ものすごく発色がいい透明水彩ちゃんなので。ねえ、太いんですけどそういう製品です太い当たり前のことに驚いてて面白いの。昔何と何で作ってたんだっけ。肌に塗る色、オレンジとピンクを果てしなく薄く出して使ってた気がする。なんか知んないけどさ、水彩とカラーインクちょっとずつ使うみたいなさ人はさ結構いるわけじゃん。まあね、アクセントで使っていくみたいな。どっちかを使うっていう発想じゃなくてさ、もう俺はこれだけでいくっていう、これだけでいっちゃったんだよね、さやさん。
さあということで完成までやっていきましょう。はい、このはみ出ているコピックワイドをどうしていくかは一旦置いといてカラーインクで塗っております。いやそう、なんかさ結構さ、私もねこの後言うと思うんだけど、勢いがつきすぎた。いやでもねこれはね楽しいからこそ勢いがついて、後の自分に全て投げようということですごい今ねとりあえず一旦入れとくか濃い色って言って、これが一番でも楽しいんです。このワイドのこのデカブラシみたいなこのなんかデジタルっぽい遊びができるんですよね結構。いやねこれねこれこういうのね、うにゃうにゃ動きでしょ。これちょっとプロクリエイトにあるグルービーっていう筆を再現するつもりで逆回っていうデジタルを再現しようとしてますね。でもこのワイドのさ、なんかこうマーカーのちょっとかすれた感じっていうのがさ風合いがいいよね。そうなんですよ。で今回しかもねここです。生産終了画材の中に色鉛筆があるので、そうこいつはねもう全てを解決してくれるから。そうなんです。色鉛筆は全てを乗せていって全てを埋めてくれるので、はみ出してるところも今これで直しますという勢いで今直してますね。これ結構かなり上に乗ってくれるタイプだね。そうかなり乗る。油性オイル系というかなんかそうかなり強い色鉛筆だったので、この光の表現とかもできるし。これめっちゃ可愛いよな。めっちゃ綺麗。これ最後私めっちゃ感動したもんこの絵。僕の絵？そうあなたの絵。ありがとうございます。でもなんかこうね勢いで描いたにしてはすごい楽しい。ちょっとアクレラとかはね使いつつ、ホワイトはねちょっとどうにも調達できなかった。強いホワイトは欲しかったのでアクレラは使ってしまいましたが。いやめっちゃかっこいいこの絵。ちょっと最後にねデジタルで修正したりはしたんですけども。さやさんのターン。さやさんのターン。さやさんはね、さやさんもものすごい勢いでとりあえずワイドでこの辺に影を置くかっていうので青をねバーって言われて、でなんかいい、めっちゃいい。なんかさやの絵さすごい光の感じというか逆か影の感じがすごいいいね。青い影っていうか結構課題なのでね最近の私の。でもこれね僕も同じなんか気持ちでやってる気がする最近。でそれでなんかもうカラーインクはもうこうなってくれるやろっていうのがなんとなく想像がついてたから。そうだよね。昔使ってたわけだからね。そうなんていうんですか、昔取ったキネ柄っていうかもっといい言い方あるだろ。経験値でいいだろ。いやそうだからなんかこれ周りねなんかメロンソーダがプニプニしてるみたいなイメージで、水がねそうシュワッと。どうですか？いいですね。夏の熱々お兄さんイメージだったんですけど。さやさんの絵さ、今回の絵は夏描きますって言っても本当に毎回夏描いてるからさ。いや本当にそうなんだよね。本当にあなたは夏が好きなんだなっていう。いや多分そうなんだと思う。夏の女なんだろうな。夏描いてるしね。ね。今ちょうど出る時期は夏になってるんでちょうどよかったです。確かにありがたい。ちょうど夏休みの時期ですよ。合わせに来てくれた。地球の時点もちょっと早まったことだし。確かに。あれでもなんか絶妙にちょっと怖いから。意味が分かんないからちょっとスルーしてるけど気持ちとしては。いやいいですね。でもこのマルチライナーもさやさんもねちょっとアクレアであれを入れさせていただいて、きらめきを入れさせてもらって、あとは色鉛筆じゃーということで終わりました。終わったー。だいたい2時間20分ぐらいかな。で描いた生産終了画材お絵描き。せーのドン。楽しかった。なんかもういけーって感じで描いちゃった。もう僕はラストに色鉛筆を信じきって思いっきり豪快に最初に言ったんですけどね。いやでもすっごいかっこいいゲンさんね。ありがとうございます。結構ねめっちゃいい感じに描けた。洞窟の下の方とかなんかそんな感じで、なんかちょっと下のところにいるなんかよくわかんない女の子です。光が差している上から。この子何なんだろうね。この子に関してはマジでストーリーも何もなくて絵で見たまんまの感じでもう想像してほしいって感じですね。いやめちゃめちゃ可愛いってかめっちゃかっこいい。いろいろといいものはいっぱいあったんだけど、まずはこれですよ。この出たワイドでもう全体的にこう後ろになんかジャジャジャって塗って、その後カラーインクがワイドの上に乗らないということに気づきワイドは隠してはくれない、隠蔽はしないということに気づき、やったなって思ったんだけど、まあなんかどうにかなったなっていう感じです。でもさ色鉛筆がね乗ってくれるんだよ、いろんなところに。そうなんだよね。そうだからとりあえずもう一旦豪快にこれでベタ乗せた後にカラーインクで発色だけよく入れて、あとはもう頑張り色鉛筆みたいな感じでいこうかなっていうプランでやりましたね。いやめっちゃかっこいい。周りのこのエフェクトブラシならぬワイドのこのワイドタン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 ってこのほらすっごいテーブル揺れてた。すっごい揺れた。でこれがギュルンギュルンギュルンこれがねやっぱ楽しい。アナログならではだよね。なんかどうなっちゃうかわかんないけどとりあえずやるわみたいな。そうでその勢いでいった結果、こんな感じになったんで、だいぶ思った感じで楽しく動いてくれたなって感じです。
ね。楽しい。素敵。影の感じがいい。光の残し方とか。柔らかい感じの光が上からファラファラファラって感じになってたら、光そんな音するかな。ファラファラファラで、さやの方もめっちゃいいね。さやの方はなんか魔法使いにしようかと思ってたんだけど、なんかわかんない。なんか夏の男になってるね。なんか夏の男になりました。なんか夏が巻きついてる男になってるけど。夏ギュッてめっちゃいいよ。めっちゃいいめっちゃいい。ねさやはなんかそのさ、ちゃんとこの水を使いこなしてる感じがあるんで。ただね、ちょっとコピックワイドがねどう使おうかなっていうので、最初にこう全体にガーって青で薄青でね影を入れて、夏の日差しの強さ感出てるけど。あ、そうね、そう、そのイメージでちょっと入れてみた。あとはもう私も色鉛筆でギャッてやっていけた。そう、やっぱ色鉛筆が最後にね仕上げでこう整えられるから、結構恐れなくてもいける感じ。今回のセットの中にこのペリシアがいたから、ペリシアちゃんのおかげでペリシアちゃんどうにかなりました。そうだ、あとアクリル白だけ、ホワイト用で使ってはいますね。原稿新人なんだけど使っちゃったの、これだけホワイトだけね。そうね。いやでももういないんだね、お店には。そしてこの後もう帰らなきゃいけないんで、この子たちは。そうなんだよ。だってこんなに楽しく書いてさ、このままここに置いといてくれたらこれで落書きできて楽しいのに。いや確かにワイドはやっぱオリジナルカラーでマイワイド作るしかないよ。そう、マイワイド作るわマイワイド。ワイドは自分で作る。で他はなんか一応代替品みたいのがあるはあるんで、まあちょっとその辺を使いつつですけど、まあでも皆さん画材は本当に欲しいと思ったらなるべく持っておくと後悔はない。いつなくなるかわからんっていうのはあるんで、憧れの画材気づいたらないとかあるからね。本当にあるんですよ。高いからこそ憧れになりやすいけど、でもいないっていう時もある。ということで今回はですね、生産終了および国内販売終了の画材をメインで使ってねお絵描きしてきたんですけど、どれも素晴らしい画材だったんですけど、こんな素晴らしい画材がやっぱりいろんな事情があって、まあねシンプルな話だけではないと思うんですけど、いやそうだと思う。いろんなね企業の中のこう物語があったに違いない。まあぜひ推し画材は押せるときに買ってください。推しは押せるときに押せ、画材は買えるときに買え、絵は描きたいときに描け、飯は食いたいときに食え。お腹すいた。まあそれはそう、飯食べずにただいまもう2時半。じゃあみんなご飯食べてくるね